みんな旅してる？どうもしげです。ニカラグア、マナグア、中米の最貧国。それではスタート。バスで約11時間かけて中米編3カ国目、ニカラグアの首都マナグアに到着。残念ながらマナグアはウーバー使えないので、バスターミナルのすぐ外にいるタクシーに乗って宿へ向かいます。少し怖いけどターミナル前のタクシー拾って宿に向かってます。運賃は確認したところ4キロぐらいなのに15ドルって言われました。高え、絶対ボラれてる。マナグアも夜はかなり危ないらしいからタクシー乗るしかないから、まあいいねで言われたら仕方ないよね。タクシーの運転手がお釣りないって言うから、結局20ドル札しかなくて20ドル払いました。もうなんなんだよ。チェックインしました。スタンダードクイーンルーム、そんな広くないけど割と清潔、一泊約1万円。バスルームは全体的にちょい狭めのコンパクトな作り。トイレの隣にカーテンで仕切られたシャワーは固定式。作業デスクもあってまさかの Wi-Fi 爆速、ありがてー。ニカラグアの通貨コルドバは約4円。楽天モバイル、ニカラグアは残念ながら対象外。エアーロの eSIM1 ギガ7日間を買いました。宿の方曰くこの周辺はお客さんいつも夜歩いてるけど何の問題も起きてないよということで飯食いに行きます。ってことはここら辺結構静かだし高級住宅地なのかな。とはいえ危ないと言われる中米の夜を一人で歩くのはやっぱ怖えわ。もし強盗にあったら抵抗せずお金あげよう。やっぱり雰囲気からすると高級住宅地っぽいんだけどめっちゃ暗いんだよね。怖え。おお、やっと明るい通りに出た。この辺りはいくつか飲食店もあって割と安全そう。宿の方おすすめで Google マップの評価も高いジミー・トリー・フィンガーズ行ってみよう。まずはニカラグアの定番ビールだというトーニャ350ミリ。薄めだけどキレがある。そして瓶見てもらうと分かるんだけどキンキンに冷えててうまい。この店のスペシャリティがポークリブだということでポークリブとエビフライのセットを頼みました。これ見てよ、ほろほろっと崩れる柔らかさ、すごっ。めちゃくちゃ柔らかいほろほろしっとりのポークリブに甘めのバーベキューソースが絡んで超うまい。2本目もグアテマラ定番のビクトリアクラスカー350ミリ。ビクトリアの方がよりあっさりかな。甘みはほぼなくて苦みだけ。しかしこのキンキンに冷えてるの最高だね。このエビフライ中にプリプリの身がたくさん詰まっててめちゃくちゃうめえ。おたっぷりのタルタルソースにつけて食うと最高だぜ。持つの難しい。半分に割ってみたら中こんなんになってた。うまっ。チョイフトポテトも表面サクサクでビール進むやつ。3本目はビクトリアのフロスト350ミリ。マジかよ、さらにあっさり。もはや金色に輝く苦い水、キンキン最高。外で急にとんでもないスコールが降ってきたよ。とんでもない音。
け合わせもたっぷりだから腹いっぱい。うまかった。ごちそうさまでした。超絶雨降ってたのに嫌んだから今のうちに帰ろう。ごちそうさまでした。さっき一人で歩きながら電話かけてた女性もいたし、犬の散歩してる人もいるから、この辺は確かに比較的安全なのかな。とはいえ、ここはあんまり治安が良くないと言われる中米ニカラグア。油断せず足早に宿に帰ろう。はあ、緊張した。なんとか今夜も無事宿に帰ってきました。明日はマナグアでゆっくりします。おやすみなさい。おはようございます。宿の朝飯いただきます。中南米定番の豆ご飯、ほんのり塩味効いてバッサリ赤飯みたいでうまい。中庭にはこんないい感じのプールがあるんですね。しばらく編集滞っているので今日は宿にこもります。夜になったので宿に呼んでもらったタクシーなのかウーバー的なものなのかで飲みに行きます。街灯少なくて道はめちゃくちゃ暗い。タクシー今回は3ドル安かったということで店にやってきました。あ、混んでそうだな。すごい人気店っぽい。広い店にお客さんがぎっしり。メニュー見てびっくり。まさかの酒のない店だったということで、ドラゴンフルーツジュース。ドラゴンフルーツってジュースだとこんな感じなんだ。甘さと酸味のバランスがいい。うまい。注文した牛と豚のミックスが来ました。豚は塩と香辛料でしっかり味付いててうまい。ビール飲みて。脂身は少なめの部分。牛は塩コショウのシンプルな味付けでうまい。これも脂身少なめのあっさりな部位。追加のサラダもわずか60円ぐらいで頼めるのが嬉しいね。塩と酢で味付けしたシャキシャキコールスローって感じかな。うまい。追加で頼んだ豆ご飯は豆が大量に入ってて豆の風味濃厚。そして豆効果が結構しっとりしてる。ニカラグアでよく食べられてるというトルティーヤも頼みました。肉と卓上調味料を乗せてお手製タコスにして食べてみよう。こっちが多分青唐辛子と玉ねぎの酢漬けで、唐辛子は辛くて食えないけど玉ねぎに辛さが移っててうまい。こっちはブラジルでよく出てきた玉ねぎトマトコリアンダーのやつでさっぱりしててタコスとよく合う。ローカル感あふれるレストランでよかったね。ごちそうさまでした。20ドル札でも支払いかでお釣りで525コルドバ返ってきました。店の方に呼んでもらったタクシーっぽいやつで宿に向かってます。ただ助手席に女性が乗ってた。店の方曰くこの辺りは安全だから宿までの1キロぐらい歩けるよって言われたんだけど、さすがに怖いからやめといた。運賃は80コルドバ、先ほどお釣りで入手した500コルドバ札でお支払いということで、今夜も無事宿に帰ってきました。編集終わってないので明日も引き続き頑張ります。おやすみなさい。おはようございます。宿の朝食オムレツいただきます。編集にだいぶ終わりが見えてきた。宿の近所に軽く飲みに行きます。今日もビビりながらこの明るい通りまで出てきたのでまずは一安心。今夜は宿の近くの Google マップで高評価のイタリアン行ってみたいと思います。金曜の夜、家族連れもたくさんいて賑やかな店内。まずはニカラグアといえばトーニャ350ミリ。薄めだけど辛口で苦味しっかり。グラスまでキンキンに冷えてていいね。まずは前菜、店の名がついたシーザーサラダいただきます。
でっかいチーズたっぷりのレタス、そして何よりもアンチョビのこの量、強烈な塩気でめちゃくちゃ酒が進むサラダ。メインはカラブレッサピザの1人前を頼みました。薄くてパリパリの生地にとろけるチーズとカラブレーサの濃厚な塩気で酒進むな。2杯目は赤ワインのグラス、結構たっぷり入ってていいね。中間ぐらいの重さ、若くて角が立っててツーンとくる感じ、こいつで濃厚ピッツァを流し込んでいこう。さらにこっから卓上のオレガナと辛味オイルをかけてパンチを増していこう。3杯目は白ワインのグラスで軽やかに締めよう。これまた酒感の強い、いかにも安いワインって感じで正直うまくはないけど、塩気が強い濃厚な料理を流し込むには適任かな。ピッツァは食べきったから、あとはこの酒が進むサラダで飲み進めていく。海外あるある、神の速さで皿を下げられましたが、うまかった、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。気をつけつつ歩いて宿に帰ろう。宿の人は歩いてもいいって言うけど、この暗さの道一人で歩くのは怖いぜ。ということで今夜も無事宿に帰ってきました。残りの編集頑張ります。あと少しだ。なんとかカラカスの動画のアップロード終わった。明日こそはマナグアをブラブラ散歩します。おやすみなさい。おはようございます。宿の朝飯いただきます。中心街に行く前にマナグアの治安状況を確認。ニカラグアは首都マナグアも含め国全域が危険レベル1。政治的混乱やハリケーン被害などで近年は治安悪化気味、路上強盗や乗り合いタクシー内での強盗が発生しているそうです。ハンディジャスという少年グループによる犯罪にも注意が必要らしいです。これから向かうエリアは特に犯罪が集中しているらしいので注意していきます。宿に呼んでもらったタクシーで中心街へ向かいます。運賃は80コルドバ、安い。多分タクシーではなくてウーバーみたいなライドシェアアプリっぽいですね。これ何なんだろう。道沿いに巨大な木のようなモニュメントが並んでますね。プエルト・サルバドール・アレンデというスポットにやってきました。入場料が必要でした。とは言ってもわずか5コルドバ、約20円。プエルトってつくぐらいだから港だと思うんだけど、テーマパークみたいになってんのかな。南国風のリゾーティーな敷地内に飲食店などが何軒かあるようです。敷地内を 1,2 分歩いていくと見えてきたのが琵琶湖の約2倍の広さを誇るというマナグア湖。でかいですね。桟橋っぽいものがあって船が止まってますね。遊覧船なのかな。湖沿い、
遊歩道になっているようなので少し歩いてみよう。ヤシの木や南国っぽいパラソルがついたテーブルが並んでいてリゾーティーですね。湖からの風が入ってくるから散歩するのに気持ちいいところだね。このマナグア湖ですら十分すぎるほど大きいんだけど、マナグアの東にはさらにこの何倍も大きいグアテマラ湖もあります。桟橋から2、300メートルくらいかな歩いてきたんだけど、まだまだ終わりが見えないほど道が続いてる。広すぎるから引き返すか。引き返そうとしたらちょうど撮影用のモニュメントがありました。警備員も複数歩き回ってて安全そうな雰囲気。もしかしたらホテルとかもあるのかな。飲食店もたくさんあってリゾートビレッジって感じでした。ちなみに現在の気温は33度、なかなかの高温です。奥には多分ゴーカート乗り場もあったり、この辺りは遊園地っぽい施設もあったり、子供にも良さそうですね。中南米カリブ海諸国の国旗もたくさんはためいてますね。これが園内図だったみたい。かなり広いな。こりゃ橋まで歩いたら戻ってくるの大変だぞ。先ほどのパークを出て街歩きをしていきます。街中でも見た木のような巨大なモニュメントがたくさんありますね。木のモニュメントの間に騎馬像が見えてきました。ラテンアメリカ解放の英雄シモン・ボリバルだそうです。ボリバル像の裏側からは広大なマナグア湖が見渡せます。湖沿いにはベンチが並んでおり、ここものんびりできる雰囲気。湖の反対側に目をやると大きな広場があって高い塔も立ってます。フアン・パブロ2世と書かれた巨大なオベリスクの周りも木のモニュメントが取り囲んでますね。こちらはテアトロナシオナルと書いてあるので国立劇場ですね。こちらはパルケセントラル、中央公園ですね。緑が豊富な公園ですね。スプリンクラーのせいで一部歩けないけど、公園の中央には雨宿りできそうなドーム型の施設、トーマス・ボルゲ・マルティネスさんかなという方のお墓もあるようです。こちらはルベン・ダリオという方のモニュメントだそうです。中央公園のすぐ隣にあるのがレボリューションスクエアなので革命広場。革命広場の目の前にあるのが旧マナグア大聖堂。1972年の大地震で甚大な被害を受けたそうです。現在は規制線が張られ立ち入り禁止になっているようです。火山大国のニカラグア、日本と同じく地震が多い国なのかな。今は使われていない石造りの教会、味がありますな。大聖堂のすぐ隣にあるパラシオナシオナル、巨大国旗がはためいており、現在は博物館となっているそうです。裏手から見た博物館、博物館の入場料は5ドルと言われました。続いてやってきたのはルイス・アルフォンソ・ヴェラスケス・フローレス・パーク、エスタディオ・ロベルト・クレメンテ、ニカラグアの有名な野球選手なのかな。公園内には先ほどの方の名を冠した野球場がありました。これはミニサッカー場みたいな感じだ。バレーボールコートもあるし、運動公園的な位置づけなのかな。いろんな施設がある、かなり広々とした公園で人もたくさんいます。メリーゴーランドとか遊園地っぽい施設もあるんだ。この公園、子供には夢の国だな。ニカラグアのバス、味があるな。いかつ、こっから1キロぐらい歩いてショッピングセンターを目指したいと思います。路上でチェゲバラ系の T シャツたくさん売ってますね。ラウンドアバウトの中心にあるの、ベネズエラのチャベス元大統領かな。ベネズエラと関わり深いんだ。調べたら反米政権で社会主義寄りのニカラグアはキューバやベネズエラと関係が深いようです。
モニュメントのすぐ近くにはチャベスの名がついたレストランも。めっちゃお客さんいる。人気っぽいな。目指していたプラザインターというモールに到着。ここで少し休憩してこう。暑い。涼しい。どっかカフェ的なところがないか探してます。最上階はフードコートになっていて、いろんな店が入っています。いい感じのカフェ見つからなかったので、スーパーで水600ミリ買いました。微妙だったショッピングモールは離れて次のスポットへ歩きます。ショッピングモールのすぐ奥にはクラウンプラザホテルもあるんですね。こちらは連邦政府庁舎のようです。入り口には銃を構えた警備員が立ってたので撮るのをやめときました。多分大丈夫だろうと思って歩いてんだけどさ、人通りが極端に少ないから不気味だな。あんまり歩かない方がいいかもね。右手に見えているのはナショナルスタジアム、国立競技場のようです。ちょっぴり怖い思いをしながらやってきたのはメトロポリタン大聖堂。先ほど見た旧マナグア大聖堂の代わりに建てられ、63個のドームが使われていることが特徴なんだって。旧マナグア大聖堂とは打って変わってモダンなデザインの教会ですね。ほとんど人が歩いてなくてちょっと物騒だけど、再び次のスポットへ向かいます。こういう時 Uber 使えれば歩かずに速攻を呼ぶんだけどね。でかい国旗が掲げられたラウンドアバウトを通り過ぎて、お目当てのショッピングモールメトロセントロに到着。すぐ隣にはインターコンチネンタルホテルもあるんだね。この辺りは平和そうだ。こいつはなかなか近代的な雰囲気のモールじゃねえの。コンパクトにいろいろまとまったフードコートもありました。ピザハット、マック、バーガーキング、サブウェイなど一通り入ってますね。ここは今んとこニカラグアで見た中で一番モダンなスポットだね。モール内のカーサカフェ、結構いい感じだからここで休憩しよう。少しスタバ感も漂う店内。コールドブリュー 3.1 ドル、450円ぐらいしたから日本とあんま変わんないね。苦味と酸味も結構強いコーヒー、でも爽やかに飲めてうまい。テーブル結構広いし Wi-Fi も早いから作業するのにもいいね。マナグアは観光都市ではなく、ニカラグアだとキュートのレオンや植民地時代の面影が残るグラナダが有名だそうです。明日朝くっそ早いから早めに夕飯食いに行きます。さっきのショッピングセンターのすぐ近くに鳥居があるから何かと思ったら、なんとここはニカラグア日本友好公園という公園らしいです。柔道着着てる人たちがいる。柔道やってんのかな。まさか中米ニカラグアにこんな場所があるなんて知りませんでした。この建物何やら日本を感じるね。おお、なんか中米と日本が融合した感じ。落ち着きますな。グラシアス。スペイン語は読めないけど日立って書いてあるから日立がもしかして関係してんのかもね。思いがけず日本をチャージできたので今度こそ夕飯食いに行こう。ニカラグアは牛が名物らしくて高級店らしいんだけど、ここ入れっかな。やはり高級店のようです。早い時間なので一番乗り。一杯目はニカラグア定番のトーニャ、いただきます。健康を考えて肉の前にまずはサラダ。さすが高級店、野菜も新鮮シャキシャキでめちゃくちゃうまい。いろんな種類の肉あったんだけどかなりの高級店なので安めのサーロインにしました。表面は香ばしく焼かれて脂身少なめで肉肉しいね。付け合わせでグリル野菜もちょびっとついてきます。米もいるかと聞かれたのでニカラグア定番の豆ご飯もいただきました。ステーキとくれば
2杯目はマルベック。まろやかな口当たりで重めで濃厚なマルベック、やはりステーキによく合うね。ラスト3杯目はテンプラニールっていう聞いたことのないスペインの赤ワイン。濃厚かと思いきや後味サラッとしてて、タンニン濃いめで渋みが強い、ちょっと独特の香りがする赤ワイン。さすが高級店、うまかった、ごちそうさまでした。さすがは高級店、過去には著名人もたくさん来店しているようです。ミスラテンアメリカの方々かな。さすが美しい。ニカラグアの物価からすると破格の値段だったと思うけど、さすがにうまかった、ごちそうさまでした。だいぶ暗くなったので大通りだけ通って宿まで帰りたいと思います。本来は歩かない方がいいと思います。マナグア、ヒルトンもあるんだね。やっぱりこの辺りは比較的高級で安全なエリアなのかな。カメラの電池切れちゃったので最後 iPhone に切り替えて撮影。かなりでかい交差点で警察官が交通整備をしています。マナグアは道にこういう落とし穴がたくさんあって気をつけないとかなり危ねえのよ。さすがに今カメラには映さなかったけど、この道路の車線上に小さい子供や車椅子の方がいて、多分物乞いだと思うんだけど立ってました。すさまじい状況だな、危なすぎる。宿の方に夜歩いても問題ないって言われてるエリアだから歩いてるけど、やっぱり雰囲気とか暗さからすると歩くの怖いね。防犯上は一人では夜絶対歩かない方がいいと思います。ここはクラブ街みたいになってる。むしろこういう明かりがあるところの方が歩いてると安心っていうね。金夜ってこともあるかもしれないけど、マナグアにまさかこんな爆音とどろくクラブストリートがあったとはね。屋外クラブストリートを 200m ぐらい歩くといつもの馴染みある通りまで戻ってきたので、あとは気をつけて慎重に宿まで帰るだけだ。安全って言われてもさ、みんな塀が高くて警備が厳重なのよ。ということで今夜も無事宿に帰ってきました。ちょっと割高だけど 15.01 ドルで宿に頼んでた洗濯、帰ってきたら終わってました。明日は4時チェックアウトなので寝ます。おやすみなさい。おはようございます。早朝に宿をチェックアウトしてバスターミナルまでのタクシーを宿の方に呼んでもらってます。携帯のデータ切れたのでエアオの eSIM 追加で1ギガ買いました。宿に呼んでもらったタクシーでバスターミナルに向かいます。首都なのに街灯が少なくて夜はめちゃくちゃ暗い。超早朝にもかかわらずサクッとタクシー見つかってよかった。そして宿の従業員が最初チェックインカウンターにいなくて終わったと思ったら庭のベンチに寝てて、見つかってよかった、マジ焦った。早朝のちょっと殺伐とした日課バスのターミナルに到着。無事チェックインカウンターで手続き終わって搭乗券をくれました。外務省のホームページによると、ホンジュラスの入国事前に税関書類のオンライン登録が必要って書いてあったんだけど、オンラインから飛行機以外の交通手段が選択できなくて困ってたらカウンターで紙もらえました。バスの場合は紙で書いて入国するルールなのかな。ホンジュラスの首都テグシガルパ行きのティカバス、こちらですね。
車内は2列2列俺の座席35番はマジラッキー、まさかの非常口座席で前が超広々。5時9分、マナグア出発。バイバイマナグア。国境手前のバスの中で税関書類の回収が始まりました。出国料なのかな？として8ドル必要らしく、バスの中で現金で回収されました。3時間半で国境に到着。これからまずニカラグアの出国手続き。現金余ってたので国境の商人から100コルドバで1リットルの水2本買いました。全部スペイン語で手続きが全くわからん。出国審査時にパスポートも回収されちゃった。オールスペイン語オンリーでさっぱりわからないけど、パスポートは15分ぐらいで帰ってきました。続いてはホンジュラスの入国手続きです。イミグレの両替おじさんで160コルドバを100レンピラに変えました。入国料なのかな。3ドル相当の80レンピラ払ってホンジュラス入国。外務省のホームページに必要と書かれていた事前申請はオンラインで済ませてたんだけど、それ以外特に変わったところはありませんでした。全員の出入国手続きを終え、バスはホンジュラスを走り出したようです。出発から6時間ほど経過。ここで少し休憩のようです。広々してていくつか飲食店も入っているようです。トイレも無料で使いました。20分ほど休憩して再び出発です。この前歩いてる方が英語をすごい話せて、ホンジュラスのことをいろいろ教えてくれて助かります。ニカラグアいる間はウルトラライトダウン着るぐらい冷房寒かったのに、ホンジュラスに到着したら今度冷房が効かなくなってみんな窓開けてる。なんじゃこりゃ。マナグアから10時間弱、ついにホンジュラスの首都テグシガルバ到着。今回はここまで。次回テグシガルバ編お楽しみに。マナグアからチャンネル登録よろしくね。それではまた次回会いましょう。